剣に眠るし魔の力よ。光はその力を失い、闇を縛る戒めは解けん。イヤハースト、グワーク、ウブグラムアイ、アル。いけない、封印が。しまった、剣を奪うんだ。ボーゼル、どういう意味だ。灼熱の炎で全てを飲み込め。
我がアルハザードよ。時は満ちた。天地アルファエルレタケセルリエグローン。でかしたぞエグベルト。何？ベルンハルトが？生きていた。あれがウォーゼル。貴様、最初から私をだが私にはバカなやつよ。これでもう癒しいも。ふざけた真似を。この私と勝負をする気？我が敵を撃て！我が敵を撃て！さあボーゼル、アルハザードを渡してもらおう。たわけ。己の力を過信せぬことだな。命が惜しければ。ならば私を残念だ。私は主の負けだ。表彰人がくらいはやはり消耗した体では。ボーゼル様！一体何が起こったんだ？エグベルトがボーゼルに仕えたふりをし、儀式で疲れているボーゼルはベルンハルトの激しこの手。ベルンハルトか。皆さん、これから私がベルンハルトを道連れに異界へ転移します。そんなことをしてお主は大丈夫なのか。他に方法はありません。今の私たちにアルハザードをジェシカ様。お願い。みんなで援護を。確かにそれ以外に我々が勝つ方。分かった。よし行くぞ。
まだまだ強くなるぜ。どうやら私